さんは実家帰ってないんですかね、黒さん。今日まで仕事は。大変。来るわけないでしょ、ゆりちゃんが。諦めたよ。ゆりさん見えないって言われます。ヘビさんもうそろそろグロッキーです。ヘビさん寝てます。ヘビさん、あの、年越し担々麺食って、幸せな感じ。映ってない。どこ映ってる？いや、映ってないよって。そうそう。映ってる。なんで、オフラインになりましたけど。え、誰が？配信が。マジで？また買って切れちゃった。オフラインだった。本当だ、オフラインだ。うん。本当だ。あ、もう開けるか。開いた。こっちからかけてみるか。かかんね。繋がったことがないから。これだやってんの？うん、受けた受けた。ほんまにこんなのでなんでこんな人数が集まってんの？在着しまった。34名の方が。すげえ。ありがとうございます。1年で大きくなったな。結構メッセージをバーティー入れてた。だって去年より5個くらいしか見てなかった。これさんやってんの？何だろうな。ずるいじゃん、これ。多分不在着信になってるやつ。一瞬入ってすぐ切れたパターン。ハッピーニューイヤーって言うと、ダメかね。ゆりちゃんオンラインに行ってるで、うん、ゆりちゃんの方からちょっとかけてみてください。ちょっとだけ映ってます。え？後ろになっちゃった。皆さん見られることを意識しながら配信してくださいね。もうなんか眠いのか知らないけど。YouTube いいね。皆さん見られてますからね。全国に。全国。うん。30人くらいしますよ。なんか蛇が凍り始めたんですけど、うん、あなた喋るのがいいんじゃないですか、うん、で、ちょっとしたら寝るから大丈夫、うん、まあ、そうだよね。もうそろそろ寝ます。口が悪くなるのね。すみません、蛇さんの言うことあんま気にしないでください。だって仙台でも気づいたら寝てたもんね、うん、居酒屋で。あの居酒屋ね。いや、てか、だからうち聞いてもそうだから静かに。あ、やっぱね、あのゆりちゃんね、電波ない。ゆりちゃん電波ないわ、そこ。あのすぐね、電波ないと、あのゆりちゃんとスカイプのサーバーが切れちゃう。ダメだ。ダメだ。じゃあ電話にしよう。電話にしよう。電話にしよう。電話行こうじゃ。電話電話。もしもし、あけおめ。あれ、ゆりちゃん、あけおめ。ゆりちゃんじゃないの？ことをよろうか。ゆりちゃん、ゆりちゃん、あけおめ。ゆりちゃん、あけおめ。ゆりちゃんじゃない。ゆりちゃん、あれ、ゆりちゃんおかしいな。なんかのぶっとい声になってる。ゆりちゃん、風邪ひいた？ゆりちゃん、なんか声の調子が。ゆりちゃん、ゆりちゃん、ゆりちゃん、あれ、なんか声おかしくないですか、今日。どうした？ゆりちゃんもしかして皮脱いでんのかもしれない今。あ、そうか、ゆりちゃんの中身が出てきた。ゆりちゃん脱皮中な感じ。入れ替わったね。ソースソース入れ替わった。もうやっぱりもうね、そのあたりも可愛いだけじゃやっていけないでしょ。ちなみに今ゆりちゃん見てると思うんで気をつけてください、ね。
めちゃめちゃ見てますね、今ね。大変ですね。はい、ゆり、なんかね、ゆりちゃんのいる場所がちょっと電波が悪いみたいで、うんうん、スカイプ繋がんないんですよ。あ、やっぱほら、今タイムラインにもゆりちゃんが書いてるんですけど、ちょっと声の調子がって言ってる、うん、本当だ、ゆりちゃん声の調子悪いんだ。風邪ですか？そういうことか。ねえ、北野さんって、萌えさん、うん、萌えさんが声を送ってます。なんかリア充そうだったんで邪魔しに来ました。いや、実際な、ジュエの羽を売ってきてね。嘘、これが、これがいい。そうなんだ、むっちゃ柄悪いな。いいな、いいな。じゃあ早速、お賽銭上げてきたんですか。あ、お賽銭といえば、いいな。お賽銭といえば、ちょっとここイベントやろう、はい、思い出したわ。何のイベント？突発的すぎませんか。そうそうそう。お賽銭、あ、もう行ってきたんだ。いいなぁ、いいなぁ、いいなぁ。じゃあうちらもロケ出ようか。ロケはまだ早いだろう。投げ、うん、外配信しようぜ。だからロケ出よう。うん、あの、北野はどこだ、ロケ北野を探せ。北野を探せ。そう、すぐ見つかっちゃうから。じゃあ俺、あのちょっとあの大宮方面行くんで。だから、ね、すぐ見つかっちゃうから、やばくない？それ。じゃあみんなは南行ってくれ。いやいや、行かなくていいよ。待ってる。待機してる。俺はちょっと北の方に行く。待機してるから、うん、わけないな。それこそ南北対決。南北対決、うまいこと言ったと言ったと思ってるけど。みなみちゃんさ、ちょっとあの電波いいとこ探して、うん、ね、あのちょっとゆりちゃんの電波をさこっちに打ってみたい。あの北野さんのとこって電波いいんだよね。そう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 、うん、いや全然 OK、 全然大丈夫だ。ゆりちゃんが悪い。ゆりちゃんが悪いんじゃないけど、ゆりちゃんの場所、いる場所が今電波が悪いみたいで、うんうんうん、そういうこと、そういうこと。まあ仕方ないだろうね、あの子やからね。まあ多分電波も打ち消してるんだろうね。そうだろうね、存在が電波症状。え、存在自体が電波障害なの？そうそう、ひどいこと言うわ。どの口が言うかな。そうだろうね、まあ県外だからね、あの子はね。県外か計算か、どっちか。そこはちょっと、うん、5本立ってますけどね。あ、5本立っちゃったんだ。でもね、5本って電波、あ、ごめん、か、自分の髪の電波上がってると。それさ、そうなんだよね、5本立っててもさ、ダメな時はダメなの。だってだろうね。だって向こうが繋がってないのが分かってるでしょ。オフラインになるからね。くるくるになってオフラインになるってことだよね。それね、よくあんのよ、電波弱い時に。あの、立ってんのに、うんうん、だから、なんだろうね、サーバーがダメなのかもしれない。ああ、この時間帯もダメなの、みんなが繋いでる。そのね、ゆりちゃんがログインしてる先のサーバーが容量パンパンなのかもしれない。あ、ソフトバンク海外も使ってるから、ね、ソフトバンクの 3G だからってことか。いや、3G は大丈夫なのかもしれないけど、ほったら発信したのみたいな。あれあれ、今、北野さんも一応今、あいつ中って北野さん、聞いてる。だってちゃんとここに加わって会話してるんですから。今ここにいる感じでいいよ、全然問題ない。あ、そうなんだ。たら邪魔したいだけです、おじさんたち、すいません。いや、ね、そういう感じはひいひいとでしょ、ね、ほんとね。ぼっちが、ぼっちのひがみなんで気にしないでください。うん、みんな飲んでるんですか。多分飲んでます。いや、まだ我慢してます。え、嘘つけよ。めっちゃ飲んでますよ。嘘つけよ、8時から飲んでるよ。めっちゃ飲んでます。もうビール何杯目かな、みんなね。ビール2口ぐらいしか。もう出来上がってます。そしたらこれね、北野さん、電話切った後に Facebook から一回、ご相談のメッセージを入れるんで、ご相談のメッセージを入れるんで、確認の上返答お願いします。はい、じゃあ、最後に北野さん、今年の抱負を。今年の抱負、はい、お願いします。今年の抱負はですね、やっぱあれですよね、うまい酒を飲んで、ほう、うまい酒を飲んで楽しくやる。ちょっと待って、見切れましたね。しかも去年言った来年の抱負と変わってるから。
さっき言ったばっかりなのいや、求めた通りにやってくるね。さすがだ。今考えたらだろうみたいな。もしもし、はい、あ、ゆりちゃんですか。あ、ゆりちゃん、はい、つながりました。ゆりちゃん来た。じゃあ、はい、ちょっと待って。じゃあ、北山さん、はい、後ほど、後ほどまたじゃあ、ま、つなぎますんで、ま、どっからだ、寝かせないよ。じゃあまたメッセージ送ります。寝かせないよ。はい、ありがとうございます。スピーカー、スピーカー、ゆりちゃん、ありがとうございます。ゆりちゃん、あ、聞こえた。ゆりちゃん、はい、あ、聞こえた。はい、これセットして。よかった。明けましておめでとうございます。明けおめ、明けましておめでとうございます。声が聞こえた。仕事納めは昨日だったんですか。え、仕事納めは昨日だったんですか。え、いつやろう。今日スタジオ行ってたって言った。今日スタジオじゃないんですか。え、いつやったっけ。昨日の夜、あ、昨日、あ、今朝スタ、え、31日大みそかスタジオで迎えたとか書いてたじゃん。だから、え、それは私仕事じゃなくて練習ですそこは違うんだ、うん、そこは仕事って言っとこうよそうなんですか仕事のための練習だったら仕事でいいと思うよ。確かに。あ、じゃあ仕事です。みんないいです。お、南節。ちなみに今は何をされてましたか。今はスカイプっていうで、スカイプってましたその前は、その前、その前寝てました。寝てた。聞こえない、聞こえない。寝てた。え、寝てたんですか。はい、寝てました。ほら、うちらが起こしたみたいな。多分さ、これ電波金でなんとかしたんでしょ。コーヒーニックさんも書いてるけど、そんなことない。電波をお金でなんとかするはず。いや、僕の愛です。ハリセンさん、皆さんもつながりましたよね。あ、ハリセンさん、ハリセンさん、明けおめでーす。明けおめでとうございます。ハリセンさんのご紹介で、あの、ゆうきちゃんとか、あ、この番組来てもらえるようになったんで。うーん、小川恵里さん、小川恵里さんとか。あ、なるほどね。そうなんだ。で、新しい方また紹介していただいたんで、ぜひぜひニューフェイスを、ニューフェイスが、いやいや、紹介していただいて、あの、ハリセン、ハリセン、そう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 、一押し。そうそうそう、また、ね、新しい方もぜひ。関西からどんどん送り込まれてる。はい、ゆりちゃん、何でしょう。すいません、話が挟みました。あれ、もしもし、まあれ、あ、もしもし、おはよう。誰と話してんの。え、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 誰と話してんの。音回ってる。え、みんなと。音回ってるだけ、多分。音が回ってる。こっちの声が反射して聞いて、聞こえてるだけ。そう、なんかこのユーストリームつけたらずれてるから。そうでしょ、しゃべりにくい。ゆうちゃん、飲んでる。音を切り、え、飲んでないです寝てました。寝てました。起こしてしまった。紅白も見ずに。今年はこういうキャラで行くの。そう、え、10分前に、カウントダウン10分前に起きました。じゃあここ来ればよかったのに。来ない、来ない。笑われた。違うだ。今言ってんのは、うん、とりあえずの話だ。あ、はい、本当かどうか、ね、別に、はい、計算だから。え、なんか夢ですから。え、夢、これ夢もしかして。そうそう、初夢、初夢。面白い。ね、夢だ。去年からずっとクラブバレヘジアのアシスタント MC やってたの全部夢だから。そう、まさかの。そう、目覚めたらまたあれだよ、理系コンテスト出なきゃいけない。そっから、そっからやり直し。地獄ですね。振り出しに戻る。そうそう、年だけで言ってる。ひどいこと言うよね。もう気にしないでください。ただの酔っ払いなんで。すいません、本当に申し訳ございません。酔っ払いって言えば何言ってもいいんだよ。そうだよ。ハリセンさんがナチュラル酔っぱゆりちゃんって。さては酔ってたな。あ、ナチュラルってそういうことか。まあ、一言で言うと天然ってこと。はい、そういうことですね。あ、なるほど。納得してる。ちょっと待って、これゆりちゃんにとってプラスなのかな、マイナスなのかな。まあ、まあ音声だけですからね、はい。じゃあ最後に今年の抱負を
聞いて、ね、豊富ですか、はい、やっぱりクラウパルヘジアをもっと大きな番組にしたいです。いや、迷惑です。そんなにできません。大きな番組にしたい。大きなってなんていうの、なんかもっとみんなが喜んでもらえるように頑張りたいです。はい、一緒に頑張ります。頑張ります。キモーい。ゆりちゃん、いらないっていう言葉はあるから、ね、結構ですって言ってもいいんだよ。いいですって言っていいんですよ。なんで頑張りましょうよ。ちょちょ、あの、いいの、頑張っていいの。いい、頑張ろう。ここのヘビの着ぐるみ着てるおじさんを頑張らしていいの。そうよ、このおじさんをね、緑のおじさんを頑張らしていいの。緑のおじさんを、あ、この緑博士さんなんですか。そうですよ。だってさっきほとんど ね寝そうだったのに、ゆりちゃんさんがこうスカイプで来た途端に急に元気になって、はい、おじさん、はい、緑慣れないおじさんと思ったとこなんで。ヘビです、ヘビ、ヘビ、ヘビ。だから、おー、だからゆりちゃんの、そうだよね、ゆりちゃん、うん、あ、でもゆりちゃんの資金は番組には使ってくれないんだよね。自分が優勝するためにしか使えない。資金じゃないです。コミュニックさん、資金で大きくしてます、うん、そうそう、自分のためにしか使わないらしいです。いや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 、ね、ねー、今年もあの、じゃないですよ、はい、今年もゆりちゃん企画いっぱい用意してますんで。マジか。僕の中では、はい、全部通しますから大丈夫です、企画。まあ、その期待にすべてみなみちゃんが応えられればいいんだけどね。なんやろ。高飛車か。じゃあ、だってゆりちゃんが今まで以上にすごいね、番組に貢献したいって言ってんでしょ。うん、そうです、はい、そうですよ。じゃあそれなりにいろいろやってもらう。それなりに、それなりに。うわ、悪い屋根裏になってる。ブラックやべ。じゃあ今年は期待大だね、ゆりちゃん、ね、はい、ゆりちゃんに期待して、ゆりちゃんのあんなことこんなこと、はい、できるかもって頑張ります。おもろい。そうですね。あの、これ以上やってもあのプラスにならないの、ゆりちゃん。ゆりちゃんのプラスにならないから、ね、はい、ということで起こしてすいませんでした。ゆりちゃんさ、今年あれじゃない、なんか音源ちゃんとしても作ろうよ。作って。あ、そうです、作りたいです、うん、ちゃんと機材を今やってるんでしょ。ちゃんと機材を、だからその CD なりなんなりっていう音源ね、はい、うん、はい、頑張ります。というわけで、じゃあフェイストゥフェイスを1曲挟みましょうか。はい、あ、ありがとうございます。お願いします。うっそ、そういう無茶ぶりくる。早く。ゆりちゃん、今年は大阪に来ないで。ちょっと伸ばして。あ、大阪は3日に帰ります。3日まお仕事、はい、2日に生放送があるんで、2日にあの、あれですね、テストの花道の特番が、はい、生放送があるんで。あ、そうなんだ。これで皆さんそれを。あ、もしもし、あれ、え、長井カエル君が来た。こっちじゃ、ゆりちゃん、ちょっと言えない、今ね、ゆりちゃんがもう切れるとこなんで。ひどいな。ここね、下にカエル君、長井さんですか。長井さんのスカイプが今つながります。おー、おめでとうございます。聞こえてますかね。ちょっと開けました、おめでとうございます。話してこっちは、両方ゆりちゃんなるの、なるの。じゃ、ちょっとゆりちゃんと話してみてください。ゆりちゃん、隣でるよ。面白い、これ面白い、面白い。ここ面白い。面白いな、この。こんなことできる。あれ、でも聞こえなくて。いや、僕聞こえてます、全然。僕は。あ、聞こえて、あ、今聞こえました。周りがうるさいってことね。そうそう、周りがうるさい。おはようございます。長井カエルです。おはようございます。面白い。すごい面白い。飲んでない。みなみさん、飲んでるでしょ。ほら、みんな言ってる。飲んで？飲んで？ゆりちゃん、飲んでるでしょって。え、飲んでないです。寝起きです。おかしいね、ちょっと。テンションが。そう、おかしいです。テンションがおかしいです、みなみさん。え、本当ですか？最初これ、放送していいのかな？そうだよね。思ったよね、みんな。ちょっと変なことしてんじゃねえか、みたいな。あ、なるほど。
なるほど。え、そういう疑惑ありますよね、確かに。ちょっとおかしいな。お酒じゃなくて変なもの飲んでっちゃうんだ。あ、それ変ですよ。ちょっと、あの鍵のついてる保管庫からもなんか持ってきちゃってみたいな。これ以上話広がる。ここは気持ち。あ、すごいですね。これなんかいっぱいいらっしゃいますね。なんかいっぱいいます。いっぱいいます。いっぱいいますよ。4人ぐらいいますよね、きっと。でもね、キーちゃん、すごいアナログ的に繋いでんだけど。でもゆりちゃんはスカイプ、スカイプとスカイプ。スカイプとスカイプみたいな言ってかわかんないよ。あ、いや、みなみさんスカイプかこれ。そうそう、ゆりちゃんは現場にいないんですよ。あ、みなみさんスカイプじゃないんですか。な、永井さんは現場にいるんですよね。え、永井さん今一緒にいます。僕は今あの某スタジオにいます。編集してました、さっきはね。そうや、年越しスタジオでって言ってましたもんね。そうですね、はい。あ、お疲れ様です。お疲れ様です。めちゃくちゃこれ、どっかにオチをつけるのは誰なんだろう。いや、非常にやった。ゆりちゃん、永井さんに新年のほら抱負を聞かないと。抱負ですか。いや、面白いじゃん。え、どっち。ゆりちゃんが永井さんに新年の抱負を聞かないといけないと思います。あ、じゃあ、どうでしょう、抱負は。永井さん豊富ですか。いや、あの、そうですね、まあ、なんだろうな、ちょっとレギュラー番組増やしたいなってありまして。おー、はい、そうですね。まあ、なんか去年はまあ上半期は男性ゲスト多くて、自分の番組だと下半期女性のゲスト多かったんで、なんか女性と絡むの結構楽しかったんですよ、正直。うん、なんでね、まあもっとね、幅広げられたなって思いますけど、外人とか呼びたいなと思いますけどね。外人。あ、もうじゃあ具体的に考えている感じなんですか。そうですね、まあ東京ネットラジオの方だとちょっと社長とこの前話して、はい、こういう番組やったらいいんじゃないかなっていう相談を受けました。ちょっと飲みに行って。おお、それ楽しみですね。あ、本当ですか。いや、まあ、はい、うん、英語は最近ちょっとサボってるんで勉強しないといけないなって思ってるんですけど。へえ、すごい、うん、いやいやいや、終わりかい。そんなとこですかね。いや、今回は非常に困りますね。なんか映像がないんで、はい、映像がないんでね。そうです。しかもなんか自分が喋ってる時聞こえないんですよね、声が。そうそうそう、はいはいはい、確かに怖いですね。うん、どうする。パルヘンジャさん、そういえば私、スカイプの画像をパルヘジアバージョンにしたのに使ってくれてないのですね。え、画像だって画像送ってくれた。画像出てない。え、スカイプのごめんね、ゆりちゃん、アイコンをそれにしました。ほんとね、めっちゃね、今アナログ的につないで、あ、でもアップデートされてないよね。うん、アップデートされてないの。なんかね、スカイプにまず画像が来てないの。え、ショック。パルヘジアって書いたのに影マークになった。うん、書いたのに。まあいいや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 。いいです、僕は後で個人的に見ます。じゃあそうしてください。それでいいんだ。はい、あれ、あれ、はい、います。博士さんいます。あ、います。博士さんいます。私現場にいます。あ、やっぱりそうですよね。はい、現場にいます。あ、やっぱり。明けましておめでとうございます。あ、明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。去年お世話になりました。本当に。いやー、せ、あ、北野さんいないんですか。北野さんはいないですよ。あ、マジですか。ええ。なんだ、そうか。残念ですけどね。残念ですね。はい。あのさ、ゲストに気を使わせるんじゃないよ。女性の方もいる。いますね。シンガーソングライターのかなさん。ただの酔っ払いです。あ、本当ですか。はい。ただの酔っ払いじゃない。いやいや、ただの酔っ払いです。かなりお酒が回ってる。そうですね。ロレツは回ってません。シンガーソングライターのかなさん。うまいね。いや、ほら、お酒入った方がロレツ回る。お酒は回ってますが、ロレツは回ってません。うまい。今年の一うまい。あ、ぜひ永井さんの番組に
あれかなちゃんを呼んでほしいんですよ。ぜひぜひ。ただやっぱりですがよろしくお願いいたします。シンガーソングライターのかなちゃん。歌はちゃんと歌えますんで。酔ってない時に改めてちょっと。そうですね、酔ってない時に改めて。これすごいね、これ。はい。ちょっと一句覚悟していかなきゃいけないのは、番組完全に乗っ取られるぐらいの勢いなんで。ちなみにこの今現場は担々麺臭いです。チャイナスクエアですかね。はい。チャイナスクエア。もちろんですよ。すいません、なんか嫌がらせ電話しちゃって。かけてくれたんだからね。そうなんですか。そうですよ。こっちからかけてない。ありがとうございます。そう。いつでもいいのかなと思って、かけちゃう。ありがとうございます。ごめんなさい、ごめんなさい。こちらもそう。ありがとうございます、本当に。そう。パルヘジアンさん、これ何回目ぐらいなんですか。もう90回ぐらいやってますよね。いや、まだね、前回88回で、これ特別編なんで、開幕に入れないんですよ。年始は2回目です。あ、なるほど。カウントされない。来年の3月で100回です。何回やるんですか、じゃあ。100回記念、ちょっと考えてますよ。あ、考えてるんですね。あ、なるほど。そうか、そうか。じゃあこっちはその指折りして、100回目に準備しとかないといけないってことですよね。お祝いを。ああ、お祝いはぜひウェルカムです。そんなもらえるんですか。お祝いウェルカム。期待しちゃうな。ただの通過点ですけど。かっこいいこと言うな。うるさいよ、そこ。うるさいよ。一応ね、3月の最終週の火曜日が100回です。はい。ああ、じゃあなんか季節的には卒業入学のあれですね。そうですね、ちょうど最終回っていうことで。いやいや、最終回じゃない。最終回。すいません、嘘です。すいません、嘘です。そこはなんじゃ、ゆりちゃんの最終回。いや卒業。びっくりした、引っかかったわ。そんなわけがない。で、次の週からはパルヘジアデラックスに。デラックス。ってことは時間も伸びるみたいな感じ。縮めたいよな、どっちかっていうと。縮めたい。ちょっと今ね、2時間半番組が伸びちゃってるんでね、2時間半くらいになっちゃってるんで。ですよね。いや、僕の知り合いが驚いてましたよ、パルヘジア見てって。これ一発撮りなんですよね、永井さんって言われました。いや、生です、一発撮りじゃない、生ですよ。いや、だからこれ生だよって言って、びっくりしましたよ。それはやっぱりね、女性 MC の力なんですよ。いや、ゆりちゃん寝たんじゃないかな。寝ちゃった。寝てないです。みやびさん、まだいい。まだあれなのね、準備してたのね。ごめんね、そうなんですよ、いました。一応今BGM でフェイス2フェイスかかってます。あ、まですか。あ、本当ですか。俺しか聞こえてないんですけど。なるほど。いいな、なんかグラスの音が聞こえる。すごい羨ましいですね。あ、でもこれ美味しそうに聞こえるよね、これ音が。聞こえますね。確かに。これ水的には抜群ですよ、これ。これのプランね。ただの酔っ払いなんで、明日には忘れてると思いますが、よろしくお願いいたします。本当失礼なこと言う。失礼だわ。あ、かなちゃんのことを忘れるってこと。違う、かなちゃんが覚えてないけど。だから俺そう思って今言った。長い回路ね。いや、残念だな、それは。逆？ちゃんと覚えてね、長い回路。長井さん、ありがとうございます。明日には覚えてるか分かりませんが、ちゃんとお友達になってない。なってなかったっけ。なってんじゃないかな。なってますよね、確か。なんとなく Facebook でお友達になってると思います。なんとなく。え、なってるかな。なってると思う。なってなかったら紹介しますんで。今、カエルさん速攻解除してた。しないっす。解除したのはあれです。勝負に横断ったのは元カノぐらい。例のね。例の元カノね。答えました。マジで嫌だったんで。マジ嫌なんだ。そうですね。それぐらいです。本当に。あとは全然断らないです。あ、じゃあ後で紹介して。あ、大丈夫かな。探せる。いるかな。長い。長いよ、この字ね。長い。誰か探してる。長い回。今生です。生でつなごとします。収録じゃない。収録じゃないですよ、これ。生配信。ゆくゆく帰るの字を教えてください。いや、カタカナで帰る。タイムラインの皆さんも長い帰るを。帰るはカタカナです。長いが検索して友達申請してください。そう帰るはカタカナの帰る。今リクエスト送っておきましたんで。
ありがとうございます、今スタジオなんで、はい、今はちょっと無理かな。主人公、親孝行ということで。うまい。それ来なくていいですよ。いいね。宗教は仏教ですか。いいですね。それ言われるとちょっと恥ずかしい。好きな言葉はしらばっくれろですか。そうですね、そうそうそう。いや、もうこれ以上もプライバシーに関わるんで。はい、甘いですか。友達になったということで、はい、友達になったということで、番組やっぱり呼んでいただければ、はい、あ、分かりました、はい、ぜひ。どういう顔かも分かったらしいんで、まるこちゃんに出てくる玉ねぎくんみたいな頭、はい、似てないと思いますよ。似てないですか。え、なんか親孝行って奈良県ご両親なんですね。パンフっぽいとか、クォーターっぽいとか。あれ、若干滑ってますけど。滑ってますって言われても。滑ってますよ。この写真すごいな。なんだこの会話、本当に。いやー、すみません、本当に。だって、すみません、ただの嫌がらせ電話なんで。いやよくこの黄色い人、黄色い人がそうなんですか。ちょっと横断出てる感じ。あー、なんかあれですね。いや、今言おうとした言葉が失礼だったんでやめました。怒んない、怒んない、怒らないですよ。本当にこの、なんかこの服とこの髪型で私はマヨネーズを想像してしまいました。あの黄色いジャージに赤いケチャップ、なんか蓋みたいな。番組出演した時の衣装ですね。はい、マヨネーズみたいな。言わないかよかったんだよ、だから。今何言ってもひどいこと言った。だって自分で言わないって言ったら。だって言って怒んないでしょ、って言ったら。言わないでしょ。言わないでよ。よくわかんねえで。明日になったらしらばくれますんで。しらばくれろですからね。シラバクレロ、その時の座右の銘を使ったら、はい、シラバクレロ。そうですよ。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、まあそこら辺で、じゃあ、キャリーパミュパミュって3回言って終わりにしたいと思います。3、2、1、9。はい、言うんかいこれ。キャリーパミュパミュ、大丈夫ですか。え、言ってませんの、もう一回。言えたでしょ、今。3、2、1、9。え、キャリーパムペム、キャリーパムペム、キャリーパムペム、ほら。思ったより普通だったんで。なんか もっと面白いこと言うかなと思って。もっと面白いこと言ったんですけど。ちょっと面白い。それ今度のあれ放送の時に言いますよね。そうね。よー、じゃあ、ぜひぜひ。ぜひぜひ。ぜひ。はい。放送業界はね。みなみちゃんにも。みなみちゃんにもぜひぜひ。じゃあ、ゆりさんにも。ゆりちゃん。3、2、1。キャリーパミュパミュって3回言ってください。今日の合言葉です。キャリーパミュパミュ、キャリーパミュパミュ、キャリーパミュパミュ。ありがとうございました。ありがとうございます。ゆりちゃんと永井カエルさんでした。どうもありがとうございます。今年もよろしくお願いします。よろしくお願いします。メリークリスマス。メリークリスマス。というわけで、ゆりちゃんにはまた後でつなぎます。2時ぐらいに、2時前に。そう、ちょっとまた寝起きを襲う感じで。うん、2時までだ。またゆりちゃんの2時まで OK なんだ。2時まで OK ですね。はい。はい。はい。よろしくお願いします。山上さん、どうもありがとうございました。ありがとうございます。Facebook 承認しておいてください。ブロックしないでください。よろしくお願いします。すいません、ありがとうございます。ブロックしないでください。よろしくお願いします。ありがとうございます。おやすみなさい。おやすみなさい。今あれだよ、ゆりちゃん、もう iPhone バーンって投げてくっさーとか言って。繋がってよかった。すごいわ。よかった、つながって。てか、こっち開けてたらこっちからかかってきちゃってびっくりしちゃった。違う、カエルさんね。そうそう、こっちを見ながらこっちで打ち込んだから。かかってきちゃったね。あ、次行きました。みなみちゃん、みなみちゃんの寝起きのこの計算。仕組まれた計算。後で怒られっかんね。見てるからね、今。さすがだね。そうか、こういうふうに、彼女はこういうふうにやればいいんだよ。岩たりはしていきたいのかな、うん、多分ずっと起きてるのに、今起きましたっていう声が、甘い声が。いや、絶対寝てたって。大丈夫です。寝てましたから。でもさ、あれだよ。何急に止まったけど。お、誰か来た。あれだよ、何、ちょっとそこ気になるよ。さあ、次は、うん、さあ、次は誰ですか。わかんない。え、わかんないの。あれだよーの後が気になるんだけど。あれだよって何、あれだよ。気になるんだけど。
繋がんないな。まみちゃんのあれがあれで、あ、まみちゃんじゃねえ。通話転送。ゆりちゃんのあれがあれで、ポツー。通話転送は転送してんじゃん。あ、そうなの？あちゃ。ん？大丈夫？あ、ワリパパさんも。なんかみんなで明けおめって。向こうがいい。じゃあ新年から暴言。暴言やってしまいました。だからな、長い子が大丈夫だから、そういうの分かってるから。ブッキングしちゃった。このスカイプの虚しい呼び出しを。つながんないね。つながんない。あとね、メッセージ何でもいいから打ってこう繋いじゃう。そう、なんか絵文字でもいいし。メッセージで、うん、あとかうとか打って、じゃあ電波がこう、うまいこと言ったりする。すごいな、スカイプ使いがここにいる。要するにさ、あの通信してるのをあのセッションをつ要するに繋げちゃえばいい。そうそうそう、だから何でもいいの。あ、そうかそうか、あーとか、あーとか連続で打って文字だけいけば必ずそれいくからね。そうそう、宛先が分かってるわけだから繋がりやすいみたいな。今かけろ。よし。これで呼び出し中になると正解なんで。どうかな。さあ、来た。次はどなたでしょうか。転送なの。あ、これ電話かなんかに転送してるかもしれない。電話転送しちゃってて、電話に出ないっていうパターンじゃないかと思われる。そうだよね。出ないよね、これじゃ。どっからかかったのかわかんないから。いやでも転送してる人は普通出るんだけど。あとは外行ってるからね。うん、もう今頃あの人混みの中かもしれない。まあこうそうか、新年この時間帯厳しいやかな。まみちゃん、まみちゃんね、さっきから間違えた。ゆりちゃん、ゆりちゃんこの時間に起きてるってすごいね。ゆりちゃん夜更かしだもんね、基本。そうだ。本当本当。趣味夜更かしなの。夜更かしなのにすぐ帰るんだ。だから番組終わったらもう私の出番は終了、ね、自宅で夜更かしなの。はい、はい、次行くわよ。いや太郎、それ違うから。私の忘れた T シャツを取ってきなさいよ。それ違うから。柏まで取りに行きなさいよ。違うんで、それは違うんで、誤解がないように。太郎意味が分かんない。取ってきなさい。いやすごいなぁと思って。すごいよ、すごいすごい。太郎忘れちゃった。そんなこと一言も言ってないからね。超かわいそうだな、なんか。これ絶対言わないでよって言われてんだよね。俺もこれあんま言うと後でね、屋根裏は分かっとんやろ。あの関西弁バリバリで。しばくぞ。すいませんでした。おられますから、この辺で。そうだ、忘れた。だから本当はあれだよね、あの寝起きのさっきの計算に乗っからないとダメだった。そうそこ重要だったんだよね。いや今ちょっと反省。いや今年も始まって早々反省だね。ゆりちゃんゆりちゃんに乗っからないとえらい目に遭いますよって、タイムラインの皆さんも気をつけて。いやでも番組頑張ってくれるって言ってくれてるんでね。てるてんてれんてんって何だっけ、これ LINE。 LINE です。誰かがつながった。つなげてます。あーすっかり目が覚めた。どうしよっかね、3月でゆりちゃんの卒業で次。怒られるからね、本当に。どうしよっか。いやでもね、あれですよ、100回記念はちょっと考えないといけないですよね。100回記念、今までのゲストって何人になるんだろう。数えたことない。またその面倒くさいことを言うな。あ、もうそろそろあのベスト10発表してもいいんじゃない。ああ、はい。だから、ここで調べてよ。PC じゃないと調べられない。私のだから今。なんだっけ。俺って映ってん。トラさんって映ってん。マジで。マジでって。
ここまで。ああ、僕さっきゆりちゃんに言いたいことがあったら忘れちゃった。まあいいや。これでも映る。いやいや、それ寝てるってこと。ずれてるから待ってよ。いやー。ほら、寝に本格的に寝に入ったよこの人。違うよ。困るな。ちゃんとヘッドホンつけてるから。私、勇者ヨシヒコの動画見なきゃいけないの忘れてた。え？勇者ヨシヒコのドラマを昨日9話まで見たとか寝ちゃったから、あと2話見た。え、ブログ書いてたんじゃないの？いや、ブログ書いてないですよ、昨日。寿司食った後に、じゃあそろそろ屋根裏プレゼンツ、うん、なんか出すんだ。実はね、あのみんなで食べるようにちゅじゅえ何こう言ってるプレゼンツえ分からんの向こうちゅどこ行ってるのでもスリッパやめてくれる。みんななんかバラバラのことしてるからさ。ついてきた。すいません。こんな番組すいません。あれ、これ何やん。何だ。屋根裏プレゼンツがあるんです。屋根裏プレゼンツが。それ視聴者に。じゃあこれね、うちらで、実は年越しそばってあるでしょ。ありますね。はい、これね、いいの見つけてきた。はい、年明けうどん。ここでまた麺ですか。こんなの見つけたんですよ。年明けうどん。年越しそばがあるから年明けうどんがあってもいいじゃないかって感じ。なので朝方みんなでつこうよっていうので年明けうどん。なるほど。はい。で。はい、予定ではあの視聴者の方1名様に年明けうどん届けるの届けます。あとは何だっけ、ピーちゃん豆と醤油届けていいと。え、どこ行った。こんなのもつけたいと思う。おお、これをね、はい、それを1名の年が明けたんでちゃんと紅白ってます。え、それもらえる条件とかですか。さっき今年一番びっくりしたっていうのを答えてくれた人の中から1名。はい、おお。さっき。あ、今ちゃんともう一回抽選の説明をじゃもう一回。さっき、今年一番びっくりしました、うん、したことをタイムラインの方にくださいって言った時に、うん、確か3名ほど。あ、そうですね。